はい、じゃあ公式点その4ってことで解説をします。N は自然数とすると、放物線 y イコール2分の 1x2 乗、x 軸で直線 x イコール 2n で囲まれた部分の周および内部にある公式点の個数を求めなさいと。はい、じゃあ行きましょう。まずね、必ずグラフを書いてくださいね。それで今回聞かれてるのは、ちょっと待ってね、ここのこれ y イコール2分の 1x2 乗ですね。でここの黄色の部分、まあ境界線を含むですけども、ここの中の公式点、だから x も y も整数ってやつね、まあここで言うと、まあ、00入るか自然数とは言えんか、この中の整数 x 座標も y 座標も整数の座標は何個ですかと。これ公式点ね。でこれ x イコール 2n で切ってますね。 2n だから、こういう時は、ね、覚えておいてください。 x イコール 2k と x イコール 2k-1 で分ければいいと。つまり偶数と奇数で個数が違うよと。なんでかは後で言います。なんで個数が違うか後で言います。でもしこれね、x イコール 3n だったら、3k、3k-1、3k-2。つまり、3で割った時に余りが0、1、2で割れば、わかる、倍分けすればいいです。今回 2n だから2の倍数なんで、2k と 2k-1 で倍分けしてください。でね、2k の時、つまり偶数の時ね、これ何個あるかと。で、2k-1 の時何個あるかと。で、これ最後、シグマ持ってくるんですけども、これね、一個一個ね、つまり x が1の時、x が2の時、x が3の時、数えたら大変なんで、こうやってうまいことやってください。じゃあいきます。x が 2k の時ね、ここの y イコール2分の 1x2 乗との、ここ境界線ね、境界ね。x が 2k だから、これ 2k 入れてみたら、y が 2k2 乗になります。そしたらこれ、整数整数ですね。この境目はね。これとの境目は。で、ただし次ね、x が 2k-1 の時にこの中入れてみてください。じゃあここの、座標は 2k-1、2k2 乗引く 2k 足す2分の1になります。そしたらこの2分の1だけ邪魔、余計なので、最後はこれいらないですね。だから2分の1だけちょっと、2分の1だ、2分の1だけってことは、2分の1下がればここに1個ある。1個座標があるよと。で、2分の1上上がればもう1個座標っていうか、公式点があるよと。っていうふうに考えればいいと。いいですね。じゃあ、これでいきます。あと e の場合。ちょっと待ってね。はい、あ。x イコール 2k の場合ね。x イコール 2k の場合。k は0、1、2、で、点点点、n までね。k が、x が0も、だから偶数やから、0も偶数と考えればいいので、k は0から n までね。の時、公式点の個数は、ここの y 座標、ここの境目の y 座標は 2k2 乗なんだけど、まあ0もあるので、2k2 乗足す1個ね。公式点の数。じゃあ今度 x が 2k-1 の時、これは k は1から、さっき k は0からだったけど、これ0入れちゃったらマイナスなので、マイナス入らないので、要は奇数ね、奇数になるために k が1から n までねの時、公式点の個数は、じゃあ 2k2 乗引く 2k 足す1、つまりここの y 座標の 2k2 乗引く 2k なんだけども、これも0含んでるので0っていう公式点もあるのでプラス1ね。いいですか。じゃあこれをシグマの中に入れていきます。はい、じゃあいきましょう。以上の i より、求める公式点の個数は、これが x イコール 2k の時の個数ね。これが x イコール 2k-1 の時の個数ね。ただしこっちはシグマの k が0から n まで、こっちはシグマの k が1から n までね。さっき言ったように k がこっちは0からなんだけど、こっちは1からね。はい、じゃあこれで計算します。じゃあ、普通はこれ1からだったら公式使えるので1からに変えます。つまり0の時を0入れたらこれ1なので、1だけ外出してください。じゃあシグマの1から k が1から n までのこれね、とシグマの k が1から n までのこれと。ということはシグマが一緒だから、これまとめられます。ここのとこね、まとめましたと。はい、じゃああとはこれで、これ計算するとこうなると。あとはもう公式使ってください。1、まあ、1こっち持ってきました。で、4倍の k2 乗だから、k2 乗ね。まあ、だから、いいですね。k が1から n までの k2 乗ね。と、マイナス2倍の k ね。k、これ。で、2っていうのは、単なる定数だから、2n と。で、足す1。じゃこれで、ね、まあ、これはまとめなくていいです。これまとまらないので。あ、ごめんなさい。これ、ちょっと待ってね。これ、ちょっと待ってね。ちょっと消すの忘れたんだけど、なんかルートに見えちゃう。これ3分の5ね。3分の 5n です。ごめんなさい。4分の 3n3 乗足す n2 乗足す3分の 5n 足す1。これは回答です。
よろしいでしょうか。はい、じゃあ以上です。